やっぱこのスピード感だよね。だったら楽になるのにな。次世代のビジネスインフルエンサートップを取る女なんで。はい、どうもこんにちは、さくゆきです。こんにちは、あおです。今回ね、フリートーク会ということでテーマも決めずに喋っていこうかなと思います。9分撮ったからね、今日ね。頑張りましたね。あおちゃん、これからさ、自分の動画も撮るんでしょ。そうです。大変じゃん。4つぐらい撮りたいです、ね。あ、ほんと頑張りたい。あおチャンネル伸びてるよね。ありがとうございます。皆さん登録してます？あおのマーケティングチャンネル。なんかね、心なしかこのチャンネルに出てる時より単体の方がちょっと可愛い気がする、ね、自分の漏れる角度をこうやって研究して。そうかもしれないね。角度結構気をつけてるよね。今6000人ぐらいいる。そんぐらいだと思う。もう8000だから抜かれるかもしれない。あ、そうでしたっけ。8600とかだったもん。すごいよ。なんでそもそも YouTube やろうってなったの？いいらしいよって聞いたんで。これ全部始めるのが青だよね。YouTube やるといいよって、もうね、多分ね、100人以上には言ってるの、リアルの中で。実際始めた人っていないからね、ほぼ。大変だしね。大変ですね。大変だよね。青ちゃんとか結構ラフに喋れる。原稿とか用意しないタイプじゃん。はいはいはい、この影響を受けて。でもまあそこそこちゃんと喋るじゃん。あのスタイルはいいと思うんだよね。ビジュアルもいいよね。ありがとうございます。メイク頑張って。おじさんが一人語りしてんの見るのって結構辛いものがあるんだけど、女性性がちゃんと有益なことを一人語りしてるのっていくらでも見れるからね。維持率ってどれぐらいなの？スタジオ見てみますね。自分の視聴維持率って多分結構高いと思うんだよね。あ、6000人突破してんじゃん。わー、おめでとう。ありがとうございます。インプレッションのクリック率がさ 10.2% でしょ。最新動画これ何分の動画？10分ぐらいですかね。ご紹介動画とか3万再生でしょ。すごいよね。維持率も高いよね。クリック率が高い、すごいよ。だってインプレッションのクリック率、公開した後 40% とか出てる。 SNS 流入が多いからね。いや、ちょインプレッションのクリック率だから、サムネクリック率だから関係ない。 SNS 流入とか 40% ってやばくない？ 40% ってどういう状況かって言うとさ、 YouTube 冒頭で開いて10個とか並んでんじゃん。あのうち選ばれる率が 40% とかね。同じぐらいのサムネのクオリティの方が10個並んでたら大体 10% に落ち着くよ。10個ぐらい表示されたりとか。このチャンネル 10% ぐらいですよね。そう。何このグラフ、なんだこれ。 40% ってやばくない？どういうチャンネル？ 38%。 やっぱ収入訴求と女子大生っていう訴求はすごいんだろうね。そんなことある？すごいよな、あーちゃん数字持ってるよね。意外と伸びたり伸びなかったりで面白いです。面白いね。自己紹介そんなに伸びないんで、逆に副業系が伸びるかなと思ったんですけど、そんなことなかったですね。そんなこともないね。いやでもクリック率高いな。このね、顔ね、わかるよ。9割の人はインスタの運用の根幹わかってないの。このね、あちゃーって、これサムネイルに撮ったの？普通に切り抜かれたの？優秀だな。この顔だよな。あちゃーみたいな顔はね、伸びる。あちゃー伸びるんですか？あちゃー伸びる。ほら、だってインプのクリック率高いじゃん。わー、高いですね。ブラウジングで伸びてるもんね。SNS とか 6% で。衝動だけです。いや、すごいよ。ありがたいこと。編集者さんが優秀で全部巻き取ってもらってるんで、うん、素晴らしいね。それが素晴らしいですね。サムネのあーちゃんの顔もっと可愛いとこ切り抜いてもいいかもしれないね。こんなサムネ用のなんかあーちゃーみたいなやついくつか撮ってもいいかも。そうそうそう、それはいいかもしれない。いいな。でもやっぱこのスピード感だよね。だって YouTube やった方がいいよって言われて、その次の日とかその当日ぐらいにはもう編集者予備してたもんね。打ち合わせして撮影してみたいなことやったから、そのスピード感ですよ。皆さんしれっと始めましたよね。しれっと始めたね。いけるやろって言ってスマホ置いてこうやってピッて押して、いや、それなんですよね。頑張って喋ってみました。うん、マイク落ちてたしね。これあの YouTube のマイクです、ね、パキッと折れちゃってちょっと困ってるんです。いいよこれ使って。これスマホにくっつくんですよ、すごくないですか。だから音声ファイルとかじゃなくて、ああそういうこと、動画内に音声がついてるのも音声の良さがある。ファイル共有も一発なので、TikToker がおすすめしてたアフレコの。そうなんだね。YouTube 始めてどう？リソース増えた？増えましたね。リソースは増えました。圧倒的に。どれぐらい増えたの？もう全体リストの 10% とかが YouTube。ああ、すごくない？やっぱみんな YouTube やった方がいいよ。これはいいよね。だって週2投稿とかでしょ？はい。1日頑張れば2週間分撮れるわけじゃん。4本とかで。非常にコスパいいよね。でもみんながためらう理由もよくわかる。大変だよね。大変ですね。しかも原稿作ってなんかやったらさ、一生終わんないよね、うん、それこそ月何投稿とかなっちゃうよね。原稿逆に難しかったですね。スマホにこうやって原稿貼って喋ってました、ね、原稿を取るとなんか人じゃない感出るよ。原稿やるなら意外と仮面とかの方が相性いいのかなとか思ってたりする。あ、なるほど。本当にフルで準備してますみたいな顔出して、それはそう、本当にそうかもしれない、ね、生身の人なのに人じゃない感出るのも気持ち悪いし、仮面なのに逆に人感出るのも気持ち悪いから、おさらさんやっぱすごいよね。すごいですね。それは意図してやったわけじゃないと思うんだよ。もともと教員だったからっていうのはあると思うんだけど、やっぱりいいよね。
インスタ、ツイッター、YouTube とハックしてきたんですけど、うん、だいぶ SNS のハックの根本の仕方っていうのが分かってきた気がします、ね。うん、ここに有名な教材3つを使って読んでやってみて、うん、ちょっと修正すればだいぶ、うん、そうだよねっていうだけでしたね。それ手探りだときつくね、やっぱ YouTube とかもさ、いきなり手探りみたいなのがさ、しんどいから。しかも YouTube なんかやっちゃいけないこと多くないですか？おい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 、広告入れちゃダメだよとか、うん、やってたら終わってたなってすごい思います。ショート動画とかも結構賛否分かれるしね。うん、分かりますね。いや、次世代ビジネスインフルエンサートップを取る女なんで頑張ります。直近はなんかしてたの？フリートークの YouTube の話だったね。結構バタバタだよね、卒業シーズンだもんね。同期がみんな卒業するタイミング。同期と飲み行ったりするの？飲み行ったりしました。うん、どうだった？楽しかったです。あーちゃんは何を喋るの？聞き役が多いですか？あ、そうなんだ。あんまり喋んないです。でも結構聞かれない、逆に何やってんのみたいな。逆にまだ4年生っていうキャラなので。ああ、そっかそっかそっか。これから就活頑張りますが正当化される時代だよね。もう意外と知られてるからね。意外と YouTube 見てたりするよ、同級生も。この前同級生が一人実は見てくれてたみたいな。へ、うん、汗汗してます。汗汗するね、それね。言ってよ。言おうとして聞いてたらなんか起業してない雰囲気を出すからさ、聞かない方がいいのかなみたいな。なるっていう気遣いだよ。気遣いですかね。気遣い気遣い。から仕事大変だみたいな、結構終わり感出してる人多いんじゃない？多いですよ。これから遊べないわみたいな、それは嫌だよね。やっぱり楽しい生活を送っていきたいものですよね。大学の時そうだったもんな。こっから仕事大変だみたいな感じのみんなが出してたから、だから逆に仕事したくないから大学行くみたいな人多かったし、やりたくないから院行くんだみたいな人もいたし、うん、最近休学めっちゃ多いなって意味。あ、そうなんだ。我らの時そんなだったな。なんか時代ですかね、うん、コロナも大きいと思うんですけど、基本サークルの方は半分卒業しないです。それやばくない？留年も2人ぐらいいるんですけど、うん、でも休学も3人ぐらいいて、インスタ界隈でも休学多いし、なんか属性が違いそうだね。インスタ界隈の休学の人だとバンドサークル、高校の同窓会も休学してる人多かったので。あ、そうなんだ。なんか全体的に多いのかな、うん、めっちゃ増えてると思う。休学が8万とかでできるので、うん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 、安い学校は安いよね、うん、高いとこ高いよ。20ぐらいじゃないですか。うん、なんか普通に学費は払えみたいなとこ。留年すると高いので早めに決断した方がいいなと思いますね。はいはい、リトックスな感じかな。ゆるく YouTube やりつつ、じゃリスト取れるよ、みんなやらないよって話から、でもやったら楽になるのにな、就活大変な皆さんみたいなので終わりかなと思います。今日ゆるく古いトークだったんですけど、普段は結構真面目な話を、まあ、LINE マガジンの方でとか特にしてるので、他の動画見てもらったりとか、概要欄の LINE マガジン登録してもらったりしたらいいんじゃないかなというふうに思っております。ということで、今回の動画はこんな感じで終わりになります。お疲れ様でした。ありがとうございました。